逃げんなこの野郎。全部かわしてる。悟空のやつあの場からほとんど動いとらんぞい。すごい。パワーアップしたケフラのパンチを全て見切ってますよ。そんな一発も当たらないなんて。そんなんじゃボタラ使った意味ないだろ。今のケフラさんも相当な力とスピードですが、悟空さんの反応がそれを上回ってますね。うわー、ケフラブブ大ごと落っことせ。そいつそんな性格だったか。裏の顔が出しまっただけだ。気にすんな。